久しぶり。桜宿に新しい登録に来ました。これからレンタルバンバンお待ちしてますよ。さあ運転してみよう。レッツゴー。イエーイ。エンジンかけるよ。オッケー。エンジンもスムーズ。さあ何を動かすかな。旋回お願いします。イエーイ。右旋回いきます。はい。右旋回。